皆さんおはようございます。衆議院議員の原口一郎です。今日は移動ということでですね、朝の配信、しないつもりだったんですが、もうその間でもやってくれということで、皆さん本当にありがとうございます。そうですよね。ちょっと昨日もすごいことがいっぱい起きてるんで、1個10分ぐらいしかできませんけども、やってみたいと思います。あ、カズさんおはようございます。カズさん、北海道の方なんですよね。それで、昨日の、その、バイデンさんとトランプさんの、テレビ討論会見ててですね、これ何日か前の配信で、張陽さん、これもカズさんのお友達のですね、張陽さんが、こんな風に、その、なんていうかな、大統領選挙の討論会が早まるのはおかしいと。で、もう民主党側はバイデンさんを変えてですね、ムーアさんにするんだと。ムーアさん、軍人さんでしたね。で、しかも非常にこう、穏健派というか、まあ、新しい分断をですね、変えることができると。で、ちょっと分断ということで申し上げておくと、アメリカは南の方から再生してくると思うんですね。この間、カズさんと一緒にチャンネルさくらで討論させていただ、討論ということで議論させていただきましたけども、アメリカの建国の理念というか、その、まあ、大草原の小さな家っていうんでしょうかね、つつましく生きながら、そして従軍をしていくと、世界の、まあ、自由と正義のために戦っていく。しかし、実際はですね、その中身っていうと、戦争やの自作自演の戦争でですね、よその国、よその民族をもう虐殺するような、そんな戦争で、本国に帰ってくる、メインランドに帰ってくるときはボディーバッグで帰ってくると。で、そういうものに、この間もう、チャンネルさくらでみんながですね、同じ方向を向いて話してたんですね。で、新しいリーダーが必要だと思う、民主党は。そう思ってるっていうのは僕も、もともとデモクラツなんでですね。で、それが多分ムーアさんだろうということを張陽さん言ってましたが、その通りじゃないかなと思うんですね。で、これアメリカのこのテレビ討論会というか大統領選挙の討論会って、それぞれ主催が違ってですね、テレビ局が主催してて、今回 CNN。まあ CNN は、デモクラツから言うと、自分のなんていうかな、ホームなんですよね。ホーム。で、ところがその CNN の皆さん、ホームページ、今見に行ってみてください。なんて書いてるかというとですね、バイデンスプアショーイングアンドトランプスビーティッドフォースウッズって書いてるわけですね。バイデンスプアショーイング。バイデン一体何やってんだと。もうお粗末すぎませんかと。で、これ、両方悪口言ってるわけですね。トランプ repeated falsehoods。まあ、トランプは相変わらず嘘ばっかり言ったって、これ僕が言ってるんじゃないですよ。CNN のホームページに書いてあるわけです。で、普通ね、民主党の強力なサポーターである CNN は、アメリカの大統領候補というか、現職大統領をここまでこき下ろすっていうのは、まあ、普通はないんですよね。で、しかも、これも張陽さんがおっしゃってましたけど、この時期、今6月じゃないですか。6月に、大統領選挙の、なんていうかな、テレビ討論会って僕初めて見ました。で、しかも、日本のメディアはですね、この CNN と同じラインで書いてるんですね。CNN と同じ、どっちもどっちだよと、両方嫌われ者同士のね、議論で、盛り上がんなかったって言ってる。全然違ってて、アメリカの友達とか話してみるとですね、これもう本当にその、バイデンさんの乾杯。そして、バイデンさんのコメントもですね、絶望に、しがれることなくまた頑張るみたいなね。もう選挙に、僕らも選挙やるじゃないですか。総選挙に落ちた時に、言うセリフなんですよね。もう負けてんですよ。で、この後、これ、ユキさんが言ってたかな、CNN のメインキャスターがですね、デモクラティックパーティー、オフィシャルオンバイデンス、パフォーマンス、ナッシング・グッドと言ってですね、
デモクラッツですね、アメリカの民主党のバイデンのパフォーマンス、何のいいところもなかったって、カマラ・ハリス氏にですね、あのメインのキャスターが、まあ、食ってかかるわけですね、副大統領に。で、カマラ・ハリス氏はもう相変わらずですね、トランプさんの悪口言ってると。で、これ僕最初、あの彼がな、バイデンさんが何言ってるかが全く耳に入ってこなかった。っていうか、何にも話してないんですよ。だから分かったところといえば、なんかトランプのハンディキャップより自分のハンディキャップ、ゴルフの話をいきなりし始めたんですよね。ちょっとこれもう、やばくないかと。で、トランプさんはずっと一生懸命聞こうとしてるんですね。で、一生懸命聞こうとしてるんだけど、バイデンさんがおっしゃることをですね。もう途中で諦めて、そしてゴルフのハンディキャップになった時にはもう爆笑して、テレビの画面から消えてるんですよね。これちょっとやばくないですか。この方がですね、核のボタンをお持ちになってるっていうのは、私もこれ日本の国会議員としてだけじゃなくて、人類としてやばくないかって思うんですね。カズさん、おはようございます。あ、おはようございます、カズさん。カズさん、今北海道ですよね。今ね、そう、旭川なんですけどね、石狩川の川沿いをね、ウォーキングしてます。すごい気持ちいい。僕もちょっと安全上言えないけど、東京じゃないんですよ。あ、ですよね。いやー、ちょっと昨日討論ご覧になりましたか？はい。いや、もうね、なんか徒歩って感じで、もうカズさんのおっしゃる通りで、もう判断力もないですからね、バイデンさん。ちょっと やばいっていうか、やばいで、アメリカのメディア見てると、これはご高齢の方に対する虐待だとまで言ってるところがあって。ああ、まあアメリカだったらそうなるでしょうね。ねえ。いや、でもね、日本のメディアはね、うん。でも、どっちもどっちなんですよね。どっちもどっちじゃないでしょ。ねえ。あ、だから今回トランプさん、すごい余裕しゃくしゃくだったでしょ。余裕しゃくしゃくですよね。それと、そう、経済のところとかですね、うん、すごいんですよね。うん。そう、前回の2020年の時の討論会の時は、トランプさんすごい鼻息荒くして声を荒げて、そうそう。で、それでなんかすごい、なんか、まあ、印象操作されちゃったっていうか、マスコミに、もう、そうね、こいつはもうクレイジーなやつだみたいな、なんかそんな人物上になっちゃったじゃないですか、メディアによって。いや、僕も気をつけなきゃって、いつもドラから、投稿してくださいって言われて。そう、なんか、そう、マスコミは ね、まあ、CNN なんか特に、もう本当にもうトランプは過激な人物で、みたいのでね、切り取られますからね。切り取られちゃうから、そうそうそう。それを今回ね、トランプさん、やっぱり、まあ、前回の教訓があって、今回かなりなんか冷静的になんかクスクス笑いながらね、隣で見ていたという、あの余裕しゃくしゃくの冷静さ、あれがね、トランプさんかっこよかったなっていう、なんかもう、なんか余裕。かっこいいですよね。そう、余裕で、なんかもう最初からこんな勝負になんないよぐらいのね、そんな感じだし、まあ、バイデンさんのあの認知症とかね、あの本当にご高齢で判断能力失ってるっていうのはトランプさんご自身も分かってますから。まあね、なんか、口の悪い人はこれ俳優さんでご本人じゃないんだって言う人までいるけど、うん、ちょっとまずご本人じゃないんだったらもっとまずいですよね。いや、まずいまずい。で、本当、カズさん言う通り、核のボタン持ってますからね。ねえ。ウクライナもね、あのイスラエル・ハマスも、あの人がいろいろと判断して物事を進めてるわけですから、まあ、影には影のね、あの人の影のフィクサーいるんでしょうけど、あれが大統領っていうのはもう、世界壊れますよ。それはもう民主党の方が、だから、あの、長与さんがおっしゃってるように、ムーアさんとかに変えるんだと思うんですよ。じゃないと、うん、そう、無理ですね。6月にそのテレビとか、で、一番最初が CNN じゃないですか。だから、うん、これ民主党側が、あの、主導を取ることができるんで、うん、ね、あの、アンカーも民主党だし、あの、うん、CNN ね。だから、うん、これ変える気で、満々で、しかも。そうですね。ねえ。うん、オバマとかも、なんかそういう方向でしょ？ビル・クリントンも。そうオバマとクリントンがね、民主党の、やっぱり最、まあ、最大の権力者っていうか。本当の、あの、本当のオーナーだと、うん、オーナーですからね。バイデンス・プア・ショーイングって、お粗末なこのバイデンさんの、プア・ショーイングってなんて訳するんだろうな。あ、もうこの、もう、ね、散々だったこの、もう、とほほな。そう、トホホな感じの。ああ、そうそう、トホホなバイデンさんっていう意味でしょうね、これね。うん、うん。
英語のね、それで昨日中原先生と、うん、カズさんが配信する、また岸田氏納得。そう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 。それもやばいんですけど、カズさん。北大西洋条約機構ですからね。北大西洋ってどこにあるか知ってるかっていうね。うん、あの人よっぽど NATO に加盟したいんですかね。前回もあったでしょう、うん。あのね、僕心理学もやってるじゃないですか。心理学的に言うとですね、うん、追い詰められた人って、なんていうかな、うん、自分の、うん、近い人たちに寄ってくんですよ。ああ、そうか、そうか。考え方がね。あほら、日本の国会じゃ拍手ないじゃないですか。で、うん、国民にも嫌われてるもんね。で、アメリカに行って、で、議会で拍手されて、自分は日本の国会よりか拍手が多かったってね、おっしゃったじゃないですか。なるほど、分かった。いや、それで、そういうことか。日本で嫌われてて、国会でも嫌われてて。むっちゃくちゃ嫌われてるんですよ、それって自民党の方からも。この間ね、ほら、超党派の議連やったじゃないですか。平沢さんとか西田さんは、あからさまにはそんなことは言わないけども、廊下歩いてると、うん、原口さん、岸田さんに昔一緒だったから優しすぎんじゃないですかっていう人が言われるんですカズさんがそっか優しく思われてるんだ僕でも優しく思われてるんですあ同じ自民党内の中でねだいぶ言われてるでしょ、うん、そうだからなんでもっと厳しくやんないんですかって、うんまあ、甘くないですなんで予算委員会出てこないんですかっていうか俺は誰の金融委員会で言う、うん、でもう今昨日ドル円が161円で中にも通貨、うん危機だって言ってまでいてね。ちょいわる先生もご一緒なんでしょう。うん、ちょいわる先生ね、今、多分ホテルにいるんじゃないかと思うんですけど。あ、いや、スピーカーでね、今上がっていく程度で、ちょいわる先生、お話いただいていいですか、カズさん。あ、ちょっと、招待を。あ、スピーカー、はい。ちょいわる先生、おはようございます。あ、おはようございます。あ、おはようございます。いや、今、北海道ですね、カズさんと、羨ましいです。そうです、そうです。おはようございます。おはようございます。ドル円、ちょっともうやばくないですか、これ、すべての通貨に、日本の円がですね、それかコモディティがどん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 上がってるっていう、はい、ちょっと解説いただけると。まあ、昨日161円、まあ、おととい、昨日とですね、まあ、昨日抜けてきましたけど、ただ、まあ、牽制発言ばっかりですよね。いや、そうなんですよね、神田財務官。もしもし。はい、もしもし、聞こえてます。もしもし。はい、聞こえてますよ、中央先生。あれ、ダメかな、こっちの音声が向こう入んないのかな。もしもし。もしもし。聞こえてます。カズさん、中央先生。あ、僕、僕は聞こえてます、中央先生。おかしいな。おかしいな、中央先生。今度。あれ、新しく変えられたんですよね。いや、まだね、変えてなくて。あ、変えてないんだ。ええ、なんか社員にちょっと見てもらったら、なんか一応なんか入れるようになったとは言ったんですけど。ああ、ちょいや先生のあれじゃないですか。今一番大事な161円のところ。あれ、また。あ、なったかな？ちょいや先生、聞こえますか？ちょいや先生。あ、聞こえますか？僕の声が聞こえなかったら、カズさん、トランスしてもらっていいですか？ちょいや先生、聞こえます？あ、聞こえます。僕の声は聞こえる？あ、聞こえます。僕の声が聞こえない？あ、聞こえないみたいだ。原口さん、カズさん。僕の声が聞こえない。じゃあ、カズさん、あ、そうなんですか。石田さんの声はバリバリ聞こえない。本当？あ、じゃあ、僕が通訳しましょうか。カズさん、通訳してください。わかりました。あ、はいはい、すいません。じゃあ、カズさんに。いや、だから、牽制発言は何回やっても無駄だと思うんですよね。本当そうだ。うん、うん、で金もまた昨日上がってますしね、まあ、このままその円安はもう当面続くでしょうね。だから介入してももう意味がない状況来てるんで、介入意味がない。だからどうかすると、はい、だからもう165円ぐらいまではもう自然に165円、165円、はい、そういう見方してますよね。これ円ユーロもやられてるじゃないですか。すべての通貨に円が。だ、まあ、いずれにしても7月の31日に、うん、日銀と FOMC 同日になりますので、まあ、そこまでは要はざっくり円安は続くという
形だと思います、ね。いや、これ、もうどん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 ね、はい、岸田政権が、日本を貧しくしてますよ。これ、円安だけじゃなくて、ね、原油もゴールドも、あとクオリティ類の食料とか金属とか、もう日本が輸入するようなものが全部値上がりして、そこに円安が覆いかぶさってますから、ダブルパンチで、日本は、どんどん貧しくね。ダブルパンチですね。これ、もうだからこのままいっちゃいますよね、いずれにしてもね。ね、まあ、だから日本がもう、あの、うん、政府、日銀が動いても円安は止まらないので、うんうん、だからまあその、もう物価っていうかね、あの物資も上がっていく ね、 ですよね、可能性高いですよね。ねということで、はい、原口さん、カズさん、ありがとうございます。ちょっと直接話ができなかったのね。あ、ありがとうございます。はい、いや、今ちょうど、このドル円だけじゃなくて、夏木さんという方のポストを X にはもう一回上げ直しておきましたけど、岸田政権もうなんとかな、口だけで言ってるだけですもんね。で、ちょっとさっきの大統領選挙に話を戻すとですね、その後トランプさん自分たちの集会やって、それからリバタリアンのランドポールさんたちのところ行ってるんですよね。ランドポール、リバタリアンっていうとなんていうかな、アメリカ二大政党っていうけど第三党なんですよね。大体 3% ぐらい得票するかな。で、そこで言ったことも全くかっこいいんですよね。ランドポールさんって、僕ロンポールさんとの関係で、ロンポールさんの息子なんですよね。エンド・ザ・フェッドって皆さんお分かりになりますか？エンド・ザ・フェッド。中川さん、上がってこれますか？エンド・ザ・フェッド教えてくれた中川さん。カズさん、中川さん上げられますか？今日やらないって言ってたんで、ドラ多分寝てると思うんで。中川さん、上がってこれます？ロンポールさん、それからランドポールさんについて。で、ちょっと中川さん上がってくれるか分かんない。リバタリアンっていうのはですね、経済的な自由と、それから個人の自由。で、アメリカ自由の国とか言ってるけど、実は共和党も民主党も、まあ、いろんな規制を、規制大好きなんですよね。で、その両方の規制から自由である。特に中央銀行、中央銀行がですね、むちゃくちゃ金発行して、まあ、ボタン一つで大儲けするようなシステムはおかしいと言ってるのがロンポールさんで、ランドポールさんはリバタリアンだけど、あれなんですよね、共和党の上院議員なんですよね。中川さん上がってこれます？ちょっと無事っぽいですね。で、これね、さっきの話に元戻すと、これトランプさんとバイデンさんの戦いでなくなるかもわかんないですね。で、岸田氏は、もうとにかくバイデンさんにくっついて、NATO にくっついておけば日本が大丈夫と。これはもう絶対ありえないということを申し上げて、カズさん、チョイワル先生、ありがとうございます。ありがとうございました。もう一個ね、ちょっと僕移動してんで、あと2本ぐらいで、おさらばしなきゃいけないんですけど、スノーデンさんがすごいこと言ってるんですよ、スノーデンさんが。ちょっとそのことについて次やりますね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。